全然うまくいかねえ。イライラする。どうしよう。どうも、マインドオーガナイザーのクーです。よろしくお願いします。このチャンネルでは QOL を高める情報、脳を鍛え、メンタルを安定させ、思考を整えれば最強になれるというコンセプトでやっております。今回紹介する内容は、脳内には様々な神経伝達物質、脳の機能をうまく働かせるための脳内物質があるんですけど、その中でもノルアドレナリンについて解説していきたいと思います。あなたは今何かに挑戦して分厚い壁にぶち当たってないでしょうか？もっと集中したいのに気が散ってしまう。新しいスキルを早く身につけたいのに全然頭に入ってこない。実はそのうまくいかないイライラというのは、その不快感こそがあなたの脳が爆発的に進化する前兆ということです。不快な状態なのに脳は進化してるってどういうことと思ったかもしれないですね。世間一般ではストレスは良くない、勉強にかかるストレスは適度にリフレッシュさせましょうみたいな、リラックス、なるべくリラックスした状態の方が集中力が発揮できますよみたいなことを言われ続けているんですが、しかし脳科学の観点から見ると、それは大きな誤りでもあります。半分合ってるけど半分間違ってるみたいな感じですね。100% 違うとは言い切れないんですけどね。心地よい環境ばかり、つまり温室みたいなぬるま湯にずっと使ってると脳の成長っていうのはそこで止まってしまうという、恐ろしい事実があります。今回お話しするノルアドレナリンは、一言で言ったらあなたの知的戦闘力を底上げする神経伝達物質ですね。この脳内物質を味方につけることさえできれば、あなたの学習速度は爆発的に伸び、心が折れることなく、燃え尽きることなく、努力を継続することができるようになります。今回は最新の脳科学のエビデンスに基づき、あなたの能力を最大限引き出す秘密をお話ししていきましょう。具体的にはノルアドレナリンの学習効果は全部で5つあります。ぜひ最後まで動画をご視聴ください。ついでにチャンネル登録もお願いします。ノルアドレナリン効果その1ですね。まず1個目は、脳の書き換え。不快感が進化の合図になるということですね。脳の構造を物理的に書き換え、新しいスキルを習得するには、ある条件が必要です。スタンフォード大学の2024年から25年にかけての研究、本当に最近ですね。この1、2年で発表された、最新の研究によると、スキルの習得にはノルアドレナリンの分泌が、必要不可欠であるという事実が分かりました。で、ここで注目すべきは、このノルアドレナリンが放出されるタイミングですね。あなたが新しいことに挑戦して、全然うまくいかないとき、何回やってもうまくいかない、イライラする、もどかしい、全然できない、ああいう不快感ですね。こういうのを認知的摩擦って言うんですけど、脳ができないことに対して負荷を感じている状態ですね。その認知的摩擦が起きてる、直後に脳の神経ネットワークの配線が強力に結びつくと言われてますね。つまり新しいことを挑戦する、うまくいかない、なんかモヤモヤする、イライラするっていう状態でノルアドレナリンが大量に出ることで、脳の神経、新しい回路を作る時の配線が強固になってって、スキル習得に役立つってことですね。そのスキルを脳に書き込んでるみたいな、ソフトウェアをパソコンに書き込んでるみたいな感じですね。にノルアドレナリンが使われてる。そんなイメージですね。で、その書き込みを強化するためには不快感、全然できないという認知的摩擦が必要ということですね。具体的な活用方法としては、仕事とか勉強とかで、全然うまくいかない、わかんない、どうしようって悩む瞬間ってあるじゃないですか。あの時に、いっかってすぐ諦めるんじゃなくて、あと10分だけでいいので粘ってみてください。その脳がモヤモヤする不快だっていうのを解消したいっていうのは気持ちわかるんですけど、その不快感が出てる時は、もうその脳の配線を書き換えて強固にするチャンスだと思ってくださいっていうことですね。最初全然うまくいかなかったのに、時間が経ったらできるようになるってことって結構あるじゃないですか。それは脳の配線がうまく機械られ、その定着したことによって、そのスキルを再現する、能力が強固になるみたいな、状態になるってことですね。それがこの不快感を感じてる時に起こっているので、その不快感から逃げないでください。もうすぐスマホに逃げたり、すぐ休憩したりですね。なんか集中できねえからちょっと休もうみたいな。それを10分間だけ我慢することで脳がよりバージョンアップしていくので、むしろその不快感が来たらチャンスだと思ってください。この10分のおかげで脳がバージョンアップするんだって思えば乗り切れる気がしませんか？ぜひ騙されたと思って一度試してみてください。不快感は進化の合図ですね。これだけでも覚えてってください。
で、ノルアドレナリンの効果、特徴の2つ目が、燃え尽き症候群の正体ですね。どういうことと思ったかもしれないですけど、なんで私たちが、努力してる途中で、やっぱりやめた、うまくいかないからいいや、みたいな諦めですね。なんか急にやる気が落ちたりですね。いわゆる燃え尽きですね。が起こる背景としては、ノルアドレナリンが関与しております。噛まずに言うのちょっとギリギリでした。はい。なんかいつもこれやってんの最近。ハワード・ヒューズ医学研究所の、これも最新ですね。2024年の研究によると、私たちの脳内にはアストロサイトという細胞がありまして、なんかアストロサイトってなんかかっこいいですね。ゲームとかに出てくるなんか重要アイテムの名前みたいなね。アストロサイトみたいなね。それちょっとまた脱線してるんですが、はい、どうでもいいですね。聞き流してください。はい、すいません。はい。このアストロサイトという細胞が、ノルアドレナリンの分泌量を常に監視していて、ノルアドレナリンがもう出過ぎちゃってもパニック状態になるので良くないんですけど、それを監視してるってことですね。その大量に溢れて、脳が爆発しないように、爆発するというのは比喩表現なんですけど、脳がパンクしないようにですね、その一定量ノルアドレナリンが分泌すると、アストロサイトがこれ以上は危険だっていうサインを出して、脳の活動を強制的にシャットダウンする、そういう機能があります。これがいわゆる燃え尽き症候群の正体ですね。本当にリアルに機能がシャットダウンしてるっていう状態ですね。やる気云々じゃないですね。本当に物理的に脳が働かなくなる状態になるってことですね。ノルアドレナリンが出過ぎることで。生存に関わるのはもちろん残るんですけど、なんかやる気とか、なんかそういうモチベーションとかですね。なんか知的作業をする時の活動がストップしてしまうってことですね。頭が真っ白になるとか、そういう感じですね。イメージとしては。それではこのノルアドレナリンが出過ぎないようにするためにはどうしたらいいかですね。もうこのゲージがあって、ここの赤ゲージを超えるとアストロサイトピーってなって、やる気がフィヨンってなくなっちゃうんで、その上がったのを下げる必要があるんですが、上がりすぎたのをですね。その下げるために必要なのが実はドーパミンですね。以前ドーパミンについては詳しく解説してますんで、よかったら概要欄、コメント欄に URL 載っけとくので見てみてください。ドーパミンは例えるなら、脳がオーバーヒート、ノルアドレナリンが出過ぎて熱くなってしまった、限界に近い脳ですねを冷却する、冷却水のような働きをします。ドーパミンってなんかやる気出すからなんか燃えるような燃料なイメージなんですけど、この鎮静というか冷却にも使われるってことですね。面白いですね。いや、ほんとドーパミンは万能ですね。まず今回ノルアドレナリンの話なんですけどね。つまりノルアドレナリンが出過ぎてやばいって時にドーパミンを出すことで、そのリセットして、またやる気を出すみたいなね。頑張るっていう気力を取り戻す。またやる気を取り戻すのにドーパミンが役立つってことですね。直接的にドーパミンがやる気を引き起こしてるわけではなく、燃え尽きる直前のノルアドレナリンをうまく下げることでまた頑張るぞっていうやる気を出しやすい状態に戻しているっていう認識ですね。いや、面白いですね。ドーパミンといえばやる気みたいなイメージだったんですけど、やる気が下がる原因も防いでるってことですね。やる気を出させるだけではなくて、いや、まさにドーパミン様々ですね。で、このドーパミンをうまく活用する方法ですけど、やり方は簡単ですね。よくある大きな目標を細かく刻んで、中間ポイントを作る。ちっちゃいゴールをいっぱい作るですね。で、そのちっちゃいゴールを積み重ねていくことで大きいゴールに達成するように仕組み化するってことですね。この一個ちっちゃい成果、ちっちゃい達成感が出ることにドーパミンが出て、ノルアドレナリンがうまく調整されて、燃え尽きることなくうまいこと、そうですね。なんか波乗りみたい。はい。やる気を持続させるので、小さな達成感を味わえるように目標を細かく、中間ポイントを多く作る。たったこれだけですね。例えば半年以内に参考書を1冊丸ごと全部暗記するっていうのがあったら、1日1ページ覚えるとかですね。過去問10年分解くとかだったら、1日、過去問1枚分解くとかですね。そういうのですね。で、小さなやったーが積み重なるようにしていくですね。で、ポイントはとにかく、前に進んでいるっていう感覚を得ることですね。もう完全100% を目指す、いわゆる完璧主義ですね。を目指すんではなくて、小さな一を乗り越えてって、小さな達成感を連続で味わっていくですね。これはドーパミンの活用方法でも述べたんですけど、目標は、スモールゴールっていう、世界的に流行っているんですけど、今やもう定番テクニックですね。それはこの仕組みですね。ドーパミンとノルアドレナリンの仕組み。燃え尽きを起こさないための仕組み、努力を継続するための仕組みにものすごく理のかなったやり方と言えますね。
まあ目標を達成するには、このちっちゃい山を越えていく、連続に越えていく方が大事ですよっていう話ですね。階段を登るようなイメージですね。一段ずつ踏みしめてって徐々に上を登っていく。そんなイメージですね。まとめると、目標、細かいゴール、中間時点をいっぱい作って、小さな達成感を味わえるように、前に進んだという感覚ですね。を常に味わえるようにしておくですね。たったこれだけですね。これだけで燃え尽き症候群を防ぐことができます。ぜひお試しあれ。続いて、ノルアドレナリンの効果、機能、仕組みですね。特徴。その3つ目。集中力の極意。雑念、ノイズを消し去る。集中力のフィルターにノルアドレナリンが機能するですね。どうしても他の人に比べて自分は集中できない気がする。自分はなんてダメなやつなんだって諦めないでください。実はその集中できない原因っていうのは、脳の感度設定がバグっているからかもしれないです。これまた言いづらい。マサチューセッツ工科大学。意外と言えるぞ。ノルアドレナリン、今言えてない。ノルアドレナリンよりは言いやすいですね。マサチューセッツ工科大学。MIT ですね。世界の MIT ですね。の2023年の研究によると、ノルアドレナリンっていうのは実は、外界からの刺激とか、情報の感度ですね。を調整するチューナーのような働きをすることが分かっています。情報の感度どういうことと思ったかもしれないですけど。要は、情報を感じる、意識に上げる情報を選択するってことですね。自分の名前とかって結構ガヤガヤしてても入ってきませんか？それは自分の名前に関する情報の感度が高いからですね。つまりそういうことですね。カクテルパーティー効果とか、心理学の心理効果で言われたりするんですけど、どんだけガヤガヤしてる情報でも自分が意識してる興味のある、重要だと感じる情報は耳に入ってきやすいみたいなね。あんな感じですね。あれが感度ですね。つまりこの情報の感度が高いということは、振り分ける情報、入ってくる情報を振り分ける機能も高く、この感度が低いと、何でもかんでも情報を入れてしまう。雑念だらけになっちゃうってことですね。周りの雑音に集中できないみたいなね。ああいう感じですね。で、このノルアドレナリンっていうのがその感度を調整していると言われてますね。だから適切にノルアドレナリンが分泌されていると、周りのノイズが気にならなくなり、その分集中力を発揮しやすくなるっていうことですね。しかし注意点が、ノルアドレナリンが減ると、注意力散漫にはなるんですけど、逆にありすぎても先ほどみたいに脳がパンクするというか、パニック状態になってしまうので、ノルアドレナリンの出過ぎも良くないですね。集中力を下げる原因にはなりますね。だから少なすぎず、多すぎずっていうのが集中力を保つには重要ということですね。で、脳がパニックを起こさないためにリラックスしよう。まず集中するにはリラックスしようみたいな感じで、ヒーリングミュージックを流したり、お香を焚いたり、瞑想は本当に集中力上がるんで、前頭葉を活性化してね、それはいいんですけど、瞑想は別にいいんですけど、そのリラックスしすぎても、ノルアドレナリンが分泌されずに、集中力が発揮されにくくなる、可能性がありますね。先ほどのノイズの感度というか、雑念をリラックスしすぎて逆に集中できなくなる。ノイズによって集中力が妨げられるみたいな状態になりかねません。なんで具体的な実践方法は、適度なストレスを感じるですね。やっぱりストレスは敵じゃないんですよね。集中力の進化させるためには、必要とさっき言ったんですけど、集中力の維持にも、適度なストレスは大事ですね。で、そのストレスをどうやって生み出すかっていうのが、ここで使うのがタイマーですね。はい。制限時間を設けるですね。いや、面白いですね。で、その制限時間内に終わんなかったらペナルティを受けるみたいなのも設定するのもありですね。例えば、この時間内に終わんなかったら、勉強後にチョコを食えないとか、コーヒーを飲めないとか、いつも勉強後のご褒美としてコーヒーとかチョコを取ってる人でしたら、その時間内に、クリアできなかったら、もらえないみたいな、そういうペナルティをつけるのも効果的ですね。あとはシンプルに、時間なる、この時間内に何としても終わらせるぞみたいなね。ああいうちょっとした緊張感というか、ああいうのもちょっとした心理的ストレスなんですけど、そういういい意味のストレスですね。タイマーを使えば簡単に生み出すことができます。注意点は先ほども言ったんですけど、リラックスしすぎてもダメだし、緊張、ストレスだらけでもダメ。その中間が大事ですよっていうことで、あまりに過度なストレスは与えすぎないですね。例えばストレスがいいんだって言って、暖房ガンガンに焚いて、サウナみたいな状態でやったりとかですね。あとは本番直前まで練習せずに、本番直前に練習して焦るとかね。あれもパニックになるんじゃないですかね。そんな人は、いるか。いるかもしれないですね。ちょっとよくわかんないですけど、ギリギリがいいんだと思って、時間的ストレスみたいなね、のがいいんだって言ってやりすぎないようにですね。はい。
やっぱりタイマーを使うがシンプルだし、誰でもできるし、分かりやすいんじゃないですかね。タイマーが鳴るまでに終わらせたらご褒美を得るとか。まあ、それが再現性あるかもしれないですね。うん。まあ、ぜひお試しあれ。で、ノルアドレナリンの機能、効果、特徴の4つ目ですね。新しい環境に適合するのにノルアドレナリンが必要ということですね。まあ、変化の多い現代社会、不確実の多いこの世界ですね。に適応するために、その激しく移り変わる環境変化のストレスとか不安ってあるじゃないですか。まあ、そういうのを耐えるために、もノルアドレナリンは必要ですね。ユニバーシティカレッジロンドンの、2025年、これまた最新ですね、の研究によると、とても面白い事実が判明しました。予想外の事態に、緊急事態ですね、に直面すると脳内で、ノルアドレナリンが分泌されるんですけど、今まではこれはもうパニック状態の時に出てる神経伝達物質でパニックの原因そのものだみたいな考えられてた時もあるんですけど、実は逆でそのパニック状態になってる脳をリセットするためにノルアドレナリンが出てるという事実ですね。具体的には過去の成功体験とかデータでルーティンとか変わらない日常とかいつも対応できる状態っていうのはそういうので対応できるんですけど、という過去の情報に依存した脳の状態ではなくて、新しい情報に適応する、新しい情報を集めるっていうモードが、環境に適応するためには大事で、例えば周りに敵はいないかとか、危険な状況はないかとか、そういうのですね。に適合するためには、その新しい情報をどんどん外の下界の情報を吸収する必要があって、そういう吸収モードですね。知識の吸収モードにノルアドレナリンがさせてくれるっていうことですね。つまりは脳を学習モードにさせるってことですね。平たく言うとね。不安を感じるほどの急激な環境変化に対して、ノルアドレナリンがなんとか生き残ろうと、なんとか一つでも情報を学習しようと、脳を、情報を吸収する学習モードに切り替えるですね。もう先が見えない不安とか恐怖って本当にストレスになりますよね。これからどうしよう、うまくいくかなみたいな。でも、最初にも言った通り、その不安とか恐怖ってのは実は自分の脳がアップデートをする準備をしてるっていう証拠なんですね。その不安とか恐怖を感じるからこそノルアドレナリンが出るし、ノルアドレナリンが出ることで新しい学習、知識を吸収しやすくなったり、集中力をコントロールしたりですね。あとはやる気を継続とか、物理的に集中力というかやる気を引き寄せる。なんで新しい環境に変わって、この4月とか、今4月に撮ってるんですけど、新入社員とかですね、あとは新しいことに挑戦しようとしてる、新しい環境に飛び出しようとしている不安とか恐怖っていうのは、大事にしてください。その不安とか恐怖があることによってノルアドレナリンが出て脳が進化していくので、不安とか恐怖を感じたら脳が進化しようとしてるんだなーっていう、意識でいると、なんだか気が楽になってこないでしょうか。ぜひね、なんか新しい挑戦、新しい環境で頑張ってる人は、そう思って乗り切ってみてください。で、ノルアドレナリンの効果特徴5つ目ですね。脳のアンチエイジングになるですね。脳の知性を守る、知性の象徴と言ってもいいかもしれないですね。ノルアドレナリンは。マギル大学の2024年の、最新の研究によると、認知症ですね、の初期段階で脳内に最初にダメージが与えられる。ダメージを受けるところっていうのが、先ほど話した、やる気の元というか、ノルアドレナリンを作り出す、正反角と言われる脳の器官ですね。ここが最初に認知症でダメージを受けると言われてますね。なので認知症になると本当に恐ろしいですよね。思考もままならず、やる気とかそういう頭を働かせる原動力も湧きにくくなり、どんどん脳が衰えていく。いや、本当に怖いですね。それを防ぐためにも、ノルアドレナリンを出し続けることが大事ですね。で、この正反角の機能、ダメージを受けても、退化せずに保ち続けるためには、簡単ですね。新しいことに挑戦する。新しい学びを常に続ける。先ほども言った通り、新しい環境とか不安とか恐怖に適応するためにノルアドレナリンが出るって言ったんですけど、その新しい環境に飛び出すことで、正反角を働かせ続けるってことですね。逆に言うと、毎日同じルーティンの繰り返し、刺激も学習も新しい発見も何もないみたいなね、生活を続けていくと、次第にこの正反角も働かなくなり、働く回数が減り、機能がどんどん落ちていき、認知症のリスクも高まりますね。思考がどんどん低下していくですね。新しいことをしないと、同じことの繰り返しだとね。いや、恐ろしいですね。なんでコツとしては毎月何か新しい経験、情報を手に入れる
とかですね、新しい体験をしてみるとかでもいいですし、普段読まないジャンルの本を読んだりとか、新しい映画を見たり、映画を見る習慣とかもいいかもしれないですね。毎週違うジャンルの映画を見たり、同じジャンルでもいいと思うんですけど、でも同じことの繰り返し、同じ刺激の繰り返しだと正反覚が働かないので、次々新しいことをやるのはいいですね。あと新しいコミュニティに参加したり、普段行かない店に行ってみたり、とにかくなんか新しいことを定期的にやる。1ヶ月に1回とは言わずとも1年に1回とか、半年に1回とかでもいいんで、この新しい恐怖、新しい環境に飛び込む習慣っていうのは、脳を若々しく保つには、大事ですよっていう、そういう話ですね。ポイントとしては、すげえ難しすぎることでなくてもいいってことですね。挑戦という言葉を使ったんですけど、今の自分の実力よりほんのちょっと 10% ぐらい難しいことをやるとかですね。新しい資格試験を受けてみたりとか、ちょっと遠出して山を登ってみるとか、何でもいいですね。難しすぎず、でもなんか挑戦かなみたいな言えること。思ったんですけど、定期的に旅行するのはありかもしれないですね。違う土地を巡っていく。それを全く新しい環境に飛び込むわけじゃないですか。不安とか、そういうのは少ないかもしれないですけど、新しい環境に飛び込んで新しい刺激を体感するみたいな、そういうのでもノルアドレナリンは、環境に適応するために、出てくるので、やったことないどうしようみたいなね、ちょっとした不安とかで、そういうので出てくるので、旅行はありかもしれないですね。定期的に知らない、全く行ったことないとこに行ってみるみたいな。地図とかガイドも持たずに、とりあえず電車乗ってそこ目指すみたいなね。そういうのでもいいかもしれないですね。探索ですね。冒険。新作のゲームやるとか何でもいいかもしれないですね。とにかく、同じことを繰り返さないですね。はい。脳を錆びつかせないためにですね。正反覚とかね。常に新しい環境に飛び込み、脳に汗をかき続ける。これが最強の脳のアンチエイジングになります。という結論ですね。さて、いかがだったでしょうか？いや、面白いですね。ノルアドレナリンをうまく味方につければ、集中力、やる気の継続につながったり、あとは学習モードにさせて、新しいスキルを習得する手助けになったり、あとは、不要なノイズ、情報の感度ですね、高めて、雑念に惑わされない、高い集中力を発揮できるようになったり、あとはまた、新しい挑戦を続けることで、脳のアンチエイジングになったり、あとは、精神的、頭脳的なストレスとか、不快感にちょっと耐えることで、脳の配線が書き換えられ、強化され、脳がグレードアップする、進化していく、そういうのに、ノルアドレナリンは役立つというお話でした。いや、ノルアドレナリンの姿が、これで結構はっきりしたんじゃないでしょうかね。もうノルアドレナリンが出ると脳がパニック状態になるみたいな、すごい強すぎるエネルギーというか、ストレスになるような、そんな悪いイメージあったんですけど、ノルアドレナリンっていうのは、あなたを現状維持という、沼から脱出させるための、強力なエネルギーになります。っていうことですね。結論を言うと、ノルアドレナリンないところに脳の成長はなしですね。ちょっと極端かもしれないですけどね。でもこう言っても過言ではないですね。不安や恐怖、新しい環境へのストレス、そういうのがあるからこそ脳はグレードアップし、日々成長し続ける。そういう結論ですね。この動画を求めるとそういうことですね。一番伝えたいのはそこですね。なんで、ストレスとか不安とか不快感を感じても、すぐに逃げ出さずに、これは脳をグレードアップさせるチャンスだって、何度も言ってるんですけど、だと思って、乗り切ってみてください。思考を切り替える。マインドセットかな、これも。はい。ぜひ、ノルアドレナリンを味方につけてみてください。やるとしたら、まずは今日からほんの些細なことでもいいので、新しい刺激を得てみてくださいですね。いつもと違うルートで帰ってみたりとか、本当に全く行ったことない、一回も行ったことない、興味あるけど行ったこともない店に入ってみるとか、そういうのでも全然いいですね。その小さな発見、新しい刺激、予想外の連続があなたの脳をきっと飛躍的に成長させてくれることでしょう。このチャンネルでは、脳科学、心理学、思考術をもとに、脳を鍛え、メンタルを安定させ、思考を整えれば最強になれるというコンセプトでやっております。人生の充実感を高めるために、自分への自信をつけるですね。そのために必要な QOL を高める情報を発信しております。この動画が少しでも役に立ったな、面白いなと思ったら、チャンネル登録、高評価、ぜひお願いします。めちゃくちゃ励みになります。で、関連動画はどうしようかね。いつもドーパミンになっちゃうんだよな。ここ最近関連動画はドーパミンですみたいな。
3回連続ぐらいドーパミンを関連動画にしちゃってるんで、何がいいかな。まあ集中力という話が出てきたんで、まあ集中力の仕組みですね。について解説した動画があるんで、まあそれを関連動画にしようかな。はい。まあコメント欄、概要欄に貼っとくので、ぜひ見てみてください。あと再生リストもいろいろあるのでね、そちらも見てもらえると嬉しいです。ぜひね、ラジオ感覚で通勤中、あとは帰り道とか、あとは寝る前散歩中とかでも、まあ気軽に聞いていただければと思います。ということで、はい、これからも脳を鍛える情報を随時発信していくので、ぜひチャンネル登録お願いします。はい、ということで、また次の動画でもお会いしましょう。マインドオーガナイザーのクーでした。またね。ストレスは成長の合図。